わ、出た。うん。こっち来るんじゃない？サバ状になってる。え？サバ状。なんだよ、そんなの。水をかけるんだよ。いや、嫌だ。水をかけるんだよ。そうさんと。こっちのでついちゃうよ。いや、嫌だよ。降りたくない。じゃあね、お父さん。